こんにちは、渡辺健太郎動画のお時間です。現在私は様々な噂や陰謀論が流されている日航ジャンボ機墜落事故の真相を明らかにするべく動画を作成しております。これまでに数々の謎について検証を行い、新しい発見を動画にしてきたわけですが、以前ご紹介した渡辺健太郎動画141、142では視聴者の方からご提供いただきました一本のビデオの内容についてお伝えいたしました。このビデオには大変貴重な情報が詰まっており、今まで表に出てきていなかったボーイング社と日本航空に重大な瑕疵と過失があったことが明らかになりました。実はこの時ビデオ映像の著作権など権利関係のことを鑑みて、このビデオの全てを流すことはしませんでしたが、ここ最近ネット上で著名人らによって憶測が多く含まれた誤りのある情報が流されているため、今回の動画は削除覚悟でこのビデオの内容の大部分をお見せします。過去の動画で明らかにしましたが、日本航空技術部幹部の告白、事故が発生する直前まで事故機を操縦していたパイロットたちの証言、乗務員の告白、乗客が感じていた違和感、大学教授の見解、航空専門家たちの指摘があったことなどを動画にしてきましたので、今回お見せするこのビデオの内容と合わせて考えていただければ、おのずと事故原因の真相が見えてくると思います。それではどうぞご覧ください。日航機墜落事故から1年、神話とさえ言われたジャンボ機の安全性が揺らぎつつあります。メーカーのボーイング社は圧力隔壁の設計変更を決めるなど実質的に設計ミスを認めています。一方で去年の事故の原因も未だに諸説が入り乱れております。世界で600機も飛ぶジャンボ機は果たして安全なのでしょうか。次々に見つかるジャンボ機の欠陥を検証いたします。疑問視されていた圧力隔壁以外で次々に見つかるジャンボ機の欠陥について検証いたします。このように番組では言っております。次は事故機を製造したメーカーボーイング社についてと、事故を起こしたジャンボ機 747SR の誕生秘話についてです。アメリカワシントン州シアトル、この町は西海岸の一番北の端、つまりカナダ寄りに位置している。ずっと材木や水産物などの積み出し港として栄えてきたが、今ではシアトル市のダウンタウンを囲むようにして工場を並べているボーイング社だけが頼りの街である。空の要塞として第二次大戦中に活躍した B-17 爆撃機はボーイング社での生産が間に合わず、ライバルのダグラス社などに外注したほどであった。そして日本全土を焼き尽くした B-29、ベトナム戦争で爆弾を雨あられと落とした B-52、早期警戒機 AWACS、 ミニットマン、巡航ミサイルと、アメリカの軍事的世界戦略の一端を担い軍需産業としての不動の地位を占め続けている。ところがボーイング社はある軍用機の受注競争に敗れてしまった。その結果として皮肉にも現在世界の航空界を席巻しているジャンボ機が産声を上げることとなったのである。1961年大統領に就任したジョン・ F ・ケネディは、世界中どこへでも24時間以内に大量の武器や兵力を空輸するという緊急展開部隊を創設した。紛争国あるいはその周辺に大量の部隊を駐留させておくよりも、有事の際にアメリカ本土から駆けつけた方が安上がりという判断をしたのだ。
この緊急展開部隊の巨大輸送機として採用されたロッキード社の C-5A ギャラクシーに敗れたのが現在のジャンボの原型機だった。競争に負けたボーイング社はこの大型機を民間用旅客機として設計し直すことにした。ところがあろうことか設計が完了する頃になって機体の重さが15トンも予定よりオーバーすることが分かった。しかしなんとかその場しのぎの減量を行ったジャンボは1969年1号機の初飛行にこぎついたが、この時の無理な減量作戦のしっぺ返しが15年後に来ようとは初飛行に喜ぶボーイング社の面々は予想もしなかった。はい、軍用輸送機の開発競争に敗れたボーイング社は大型輸送機の転用策として民間旅客機ジャンボを誕生させたことがわかります。もともとのコンセプトが軍用機であったがために、旅客機にするためには15トンもの軽量化を図らなければならなかった。そしてその無理な軽量化が日航123便墜落事故につながったと言っております。初飛行後ジャンボ1号機はいろいろ過酷なテストを受けた。それはさながら初舞台を控えたダンサーの厳しいトレーニングのようでもあった。ところで飛行機を設計する場合、こうした衝撃力などのテストとは別に、その開発段階で予測される寿命の何倍かの期間で実物大の模型を使って疲労試験をしてみるのが普通である。例えば日本製の YS-11 の場合、設計寿命の 7.5 倍もの長さを実際に飛行機が飛んだものとして外からあるいは内から圧力をかけて疲労試験を行っている。しかしこうした疲労試験の長さはイギリスでは 6.0 倍、オーストラリア 7.5 倍、またアメリカでは民間機および空軍が 4.0 倍、海軍では 2.0 倍と国や組織によってまちまちになっているのが実情である。ところがボーイング社が行ったジャンボ機の疲労試験はこの設計寿命の1倍、つまり設計の際に目標とした2万飛行回数だけであった。この極端に短い疲労試験を認可したアメリカ連邦航空局に当時多くの疑問が投げかけられた。1970年代の中頃、我々イギリス民間航空局や他のヨーロッパ諸国の監督機関はボーイング747型機の胴体に対する疲労試験が適切であるかどうか懸念を抱いていました。我々が当初ジャンボ機の認定作業をしていた時、ボーイング社は疲労試験をかなりの回数をやるつもりでした。5万回か6万回だったと思います。ところがボーイング社はなぜか2万回で疲労試験を打ち切ってしまいました。これでは早すぎる、もっと試験を行うべきだと判断したヨーロッパ各国の監督機関とボーイング社、アメリカ連邦航空局との間でかなりの議論となりました。旅客機として世界の航空会社に販売するために機体の寿命を設定するための疲労試験を行っているのですが、その長さをイギリスでは設計寿命の6倍、オーストラリアでは 7.5 倍としていたにもかかわらず、123便として飛んでいたこのジャンボ機はわずか1倍の疲労試験しか行っていなかったことが明らかになっています。そしてこの極端に短い疲労試験を認可したアメリカ連邦航空局にも当時多くの疑問が投げかけられたとあります。特にイギリスからの指摘は厳しいものだったという事実は、事故が起きる数年前にすでに吉原浩一郎さんも著書で取り上げていましたね。開発段階ですでに雲行きが怪しくなっていることがお分かりになると思います。胴体への入念な疲労試験が行われていない機体が後に次々と問題を発生させていきます。そしてさらにここから事故原因に結びつく致命的な問題が明らかになっていくのです。羽田へのレーダー誘導を要求する。操縦不能。次方位90度で飛行せよ。コントロールはできるのか。操縦不能。去年8月12日の墜落事故の原因が修理ミスに加えて機体の構造的なものもあるのではと指摘された後、
日本の運輸省やアメリカ連邦航空局はジャンボ機の総点検を指示した。そうした異例の検査によって欠陥が続々と見つかり、ボーイング社は設計変更を余儀なくされた。設計変更が決められたのは、予期せぬ亀裂が多数見つかった機首部分、事故の際全く動かなくなった油圧系統、長年にわたる金属疲労で亀裂が入った後部隔壁などである。しかしこれらはほとんど来年夏以降の新しい機体から変更されることになっており、現在飛んでいるジャンボ機に関しては対処療法が施されるだけである。さて、この中で一番深刻だったのがセクション41と呼ばれる機首部分に多く発見された亀裂であった。一歩間違えば墜落につながりかねないからである。連邦航空局はジャンボ機の緊急点検を指示していましたが、金属疲労から生じたと考えられる亀裂がファーストクラスの窓の下の部分で見つかりました。今年2月の緊急点検の指示により、全米の航空会社は171機すべてのジャンボ機を検査、そのうち35機から亀裂が発見されました。その中でもパンアメリカン航空の所有するあるジャンボ機の亀裂はかなり深刻で、胴体を支える桁が3本完全に裂けていました。また他の7機には2箇所のかなり大きな亀裂が、さらに27機からは1箇所ずつと合計35機から亀裂が見つかっています。今のところこれらのジャンボ機が飛行中に緊急状態に陥るまでには至っていませんが、連邦航空局はもし亀裂が発見されず修理されないままでいると、亀裂が胴体の急激な減圧を引き起こして墜落につながりかねないとしています。ご覧のように171機中35機の機首部分など胴体に深刻な亀裂や胴体を支える桁が完全に裂けていたなど、枚挙にいとまがないほどだったようです。そしてこれらは事故がきっかけで緊急検査を行ったから判明したのであって、もしも検査が実施されずこれらが発見されていなければ墜落事故につながりかねないとしています。ではなぜこのような破断や亀裂が発生していたのかです。なぜジャンボの機首部分に亀裂が集中するのだろうか。高い高度を飛ぶ航空機には普通人間が乗る部分に圧力がかけられている。これは高く飛ぶと気圧が下がり酸欠など人体の健康に悪影響があるからだ。この圧力を客室与圧と呼ぶ。ジャンボ機の場合、機首の一番突端のレーダードームを除いた部分から去年の事故で有名になった後部圧力隔壁まで胴体のほとんどの部分に油圧がかけられている。機首部分に亀裂が多く見つかったのはこの油圧と関係がある。機体の断面が円形の場合は油圧、つまり機体の内側からの圧力は均等にかかる。ところがジャンボ機の機首部分は国際線だとファーストクラスの座席の上に操縦室や2階客室が載せてある2階建ての構造になっている。そしてこの部分の断面は円形ではなく洋梨のような形になっている。こうした形に内側から油圧がかかると力は機体を円形に近い形にしようと働く。したがってどうしても力のかかり方が均等ではなくなり無理な力がかかることになる。このことは風船一つでも簡単にわかる。一つの風船を飛行機の胴体に見立てて周囲から包み込むように、そして円形を崩さないように力を加えてみる。手のひらや指が風船から感じる圧力は均等である。それではこの風船をジャンボの機首部分のように洋梨の形に変形させてみよう。丸い部分を押さえている手のひらに比べて指には相当の力が必要である。つまり同じような強い力が指の部分に内側からもかかっていることになる。かなり無理な力である。もちろん設計したボーイング社もこのことは十分把握した上でこのような形にしたはずである。しかし飛行機設計の専門家の見方は、この変形部分にどの程度の力が加わるかという設計段階での計算にミスがあった。
そしてそのために結果的に他の部分よりも亀裂が多く発生するようになったという点で一致している。ところでどうしてジャンボの機首部分はこうした構造になっているのだろう。ジャンボの設計が始まったちょうどその頃、ボーイング社ではジャンボ機の後継機として超音速ジェット旅客機 SST の開発に着手していた。つまり70年代はジャンボ機で、そして80年代は SST がそれにとって変わるという構想である。そしてボーイング社では SST が就航した暁にはジャンボ機が貨物機として改造して再出発できるように設計していたのだ。つまり後から改造して大型貨物専用機と同じように機首部分から貨物を出し入れできるように邪魔になる操縦室部分を2階に上げてしまったため、このような用なし型になったというわけである。ところがこの SST を売り、一度売ったジャンボ機を貨物機として転用させるという一石二鳥の構想も結局アイディア倒れに終わることになる。というのはボーイング社に先駆けてイギリスとフランスが共同開発した超音速機コンコルドが、その大きな騒音と排気ガスによって世界の主な空港から締め出されてしまったのである。さらにオイルショックによる燃料費の高騰が決定打となり、ボーイング社の超音速機構想はついえることになる。超音速機の飛行が極端に制限されることになったことで、ジャンボの貨物機への改造というアイデアもはしごを外された格好となった。そしてジャンボは80年代も表舞台で活躍を続けることになった。こうしてボーイング社の経営戦略の見込み違いから、ジャンボ機の使用期間が伸び、機種部分の計算ミスによる亀裂のみが残っているというわけである。さらにこの部分の危険性を増していたのが、あの開発時の減量作戦だった。15トンの減量をするのにいろいろな努力がなされたが、その中にこの機首部分も含まれていた。減量するのにことかいて円形ではないため、油圧に対して弱いこの機首部分の外反の厚さをもともとの設計値 1.58 ミリからさらに 1.32 ミリへと薄くしてしまったというのだ。神話的な安全性を持つと言われたジャンボ機であるが、昨年の事故をきっかけに疲労試験が極端に短い、機首部分に設計ミスがある、機首部分の外板が故意に薄くされていたなど、いろいろ出てきた。世界中で600機以上も飛ぶジャンボ機の安全性を脅かすものは果たしてこれだけなのだろうか、疑問が出てきた。747ジャンボ機はボーイング社の経営戦略の見込み違いが招いた機体の設計ミス、設計寿命を超えた長期運用という2つの要因が機体に想定以上の負荷をかけ続けていたことが分かりました。そして開発時の軽量化です。15トンも軽量化するために機首部分の外板の厚さを 1.58 ミリから 1.32 ミリまで薄くしていました。亀裂や破断が多数見つかっていたという事実、123便墜落事故が起きていなかったとしても、747型機の特徴である抽出検査方式のままである世界中のジャンボ機はいつ墜落事故を起こしてもおかしくなかったということになります。ここにボーイング社が規定していた抽出検査方式が大きく関係していることも、以前の私の動画でお伝えした通りです。そして決定的とも言えるのが次の問題です。ジャンボ機の安全への疑問が次々に出てきました。取材班はワシントンに飛びました。ワシントン中心部の国立公文書館分室、ここに1936年以来のアメリカ連邦政府が発行した連邦政府公文書がすべて並んでいます。この連邦政府公文書のファイルに、略称 AD と呼ばれる連邦航空局発行の文書が収められていました。 AD というのは対空性改善命令の略称で、航空機の安全性を確保するための
強制力のある指示のことで、この命令に従わないと航空機は飛行許可を取り消され飛べなくなってしまうことになっており、命令は日本でも効力があります。私たち取材班はジャンボ機が初めて定期航路に就航した1970年1月以来の全てのジャンボ機、つまりボーイング747型機に対する改善命令を調べ上げました。ジャンボ機に対する改善命令は1970年5月12日のフラップの欠陥に関する改善命令から始まっており、今年7月末までのもの全てを数え上げると全部で181にも上りました。さて、こうした改善命令のうち内容的に重複しているものを除くと117件になった。つまり航空史上最も安全と言われたジャンボ機も初飛行以来およそ16年の間に117もの重大な欠陥や故障が発見されたわけである。そしてこの117の改善命令をジャンボの機体の主な部分ごとに分類すると次のようになる。胴体部分が23件、エンジン関連が22件、車輪関連が18件、フラップ関連が15件、そして避難装置関連が13件にも上っている。こうした改善命令は決して形式的なものではない。例えば修理しなければ墜落につながる、修理しなければエンジンの脱落が考えられる、修理しなければ避難用のシュートが膨らまないなど、乗客の生命に直接つながる重大な欠陥や故障ばかりなのである。また去年の墜落事故以来問題となっている圧力隔壁などの客室与圧関連のものだけを取り出すと16件となっている。就航後しばらくは問題なく、10年ほど前から急に目立つようになり、機体の老朽化と与圧の関係がよく現れている。さて、取材班はこの117件の改善命令の中でただ一つだけ 747SR 型機についての命令が出されているのを見つけた。ジャンボ、つまりボーイング747型機にはいくつかの種類がある。そしてこの 747SR とは日本航空が1973年に鳴り物入りで国内線短距離用に導入したものである。世界中で日本の日本航空と全日空しか所有しておらず、去年520人の乗客乗員の命を奪ったのもこの 747SR 型機であった。さて、この SR 型機、つまり日本の国内線でしか飛んでいないジャンボ機にだけ出された今年5月27日付の改善命令の中に一箇所気になる部分があった。かなりの数のボーイング 747SR 型の航空機は、その運航方法のために与圧が影響する胴体構造とエンジン吊り下げ部分が現在設計寿命に近づいている。これらの航空機は今後もこの設計寿命を超えて運航されるものと思われる。これら航空機の胴体部分およびエンジン吊り下げ部分での疲労亀裂発生の件数は、今後これら航空機が寿命に達したり寿命を経過するのに従い増えるものと予想される。つまり国内専用ジャンボはその運用の仕方、言い換えれば航空会社の飛ばし方に問題がある。必要に応じた検査、修理、部品交換を行うべきで、かなりのジャンボ SR がこのまま飛ばすには危ない時期に来ているというのだ。この設計寿命というのは、大まかに言えば新しい機体を大した大修理もせずにどれくらい使えるかというもので、国際専用のジャンボの場合は2万1000飛行回数、国内専用のジャンボ SR の場合は4万8000飛行回数と言われている。同じジャンボ機でなぜ使われる飛行回数、つまり設計寿命が違うのだろうか。国際線のジャンボ機に比べ国内線のジャンボ SR が補強してあるのは車輪の部分、そして主翼の一部などごく限られている。機体はほとんど変わるところはないのである。設計寿命が倍以上も異なる理由はむしろその運航方法、つまり飛ばし方にある。国際線のジャンボ機は長距離用としてもともと設計されたもので、
1回の飛行時間をおよそ5時間から6時間と設定してある。これに対して短距離用のジャンボ SR は1回の飛行時間を1時間と設定してある。したがって単純に計算すれば、国際線用のジャンボ機が同じ5時間で1回しか離発着しないのに比べ、ジャンボ SR 機は5回も離発着を繰り返すことになる。ところが飛行機の機体は飛んでいる時間よりもむしろ離発着の回数でその疲労度が進む。つまり何度も飛び上がったり降りたりすると、その度に機体に圧力がかかるために疲労がたまるのである。それでは離着陸回数が当然多くなるジャンボ SR の方が設計寿命が長いのはどのようなからくりがあるのだろうか。実はボーイング社は機体に高い圧力をかけなくてもいいように低く飛ぶことという条件をつけて、このジャンボ SR 機を日航に売っていたのである。そうすれば疲労を生む高い客室与圧を機体にかけなくて済むというわけである。そしてボーイング社はこの客室与圧について、国際線の場合は 8.9PSI という値で、SR 機の場合はそれよりおよそ 25% 低い 6.9PSI という値で運航することと決めていた。当然数字が低いほど圧力が低くなり、設計寿命も計算上長くなるというわけである。ところがこの客室与圧について妙な噂が流れてきました。日本航空は当初決められていた 6.9PSI という値ではなく、それよりも高い 8.9PSI という値で国内線ジャンボ SR を飛ばし続けているというのです。ボーイング本社のあるシアトルにいた私たち取材班は、この噂について確かめようとボーイング社にインタビューを申し込みました。はじめはインタビューに応じる構えでしたが、客室与圧のことなど質問票を提出した途端インタビューを断ってきました。ジャンボ機の件では当分の間日本のマスコミの取材に応じるつもりはないというのです。しかし同じシアトルにある連邦航空局はインタビューを録音しないという条件で取材に応じました。そしてこの SR の与圧について、ボーイング社が開発にあたって想定していた高度よりも高い高度で日本航空は SR を飛ばし続けている、これが日航が持っているジャンボ SR の寿命を縮めているのは明らかであると回答しました。さらに私たちは日本で日本航空内部からある資料を入手しました。それはジャンボ SR 機を導入した頃の整備マニュアルでした。これによれば日本航空ではジャンボ SR 機だけに備えている 8.9PSI と 6.9PSI という客室与圧の切り替えスイッチを回収して 6.9PSI を使えないようにしたというのです。つまりもともと SR 機が寿命を延ばせるようにしてある設計を日本航空は捨ててしまい、国際線と同じ 8.9PSI という機体により負担をかける道を選んだというのです。これが今年の5月29日アメリカ連邦航空局の出した改善命令に示された問題のある飛ばし方でした。これについて日本航空では次のように説明している。確かにジャンボ SR 機は低いところを飛ぶことになっていたし、客室与圧も 6.9PSI で十分だった。しかしいくつかの理由で 8.9PSI に回収することにした。 1. 最初に導入したジャンボ SR 機は沖縄線に就航したため高いところを飛んだ。2. 昭和48年頃のオイルショックで燃料費が高くなり、費用削減のために空気が薄く燃費のいい高い高度を飛ぶことにした。 3. 客室与圧が低いと耳鳴りなど乗客の快適性が失われるので与圧を高くした。ところでこの 6.9PSI とそれよりもおよそ 25% 高い 8.9PSI では機体に対する影響はどのように違うのでしょうか。早稲田大学で材料の破壊のメカニズムを研究している林育彦教授に実験を依頼しました。実験の材料として用意したのは 2017T3 という規格番号を持つアルミニウム合金。
航空機の材料として最も多く使われているものである。実験は金属疲労試験機にセットした金属板を上下方向に繰り返し繰り返し荷重をかけて引っ張って行う。それではこの金属片にかける荷重が 25% 違う場合、金属疲労による亀裂の成長速度はどのように変化するであろうか。上の画面は800キロの力、下の画面は1000キロの力で上下方向に引っ張られている。両方ともまだ亀裂は生じていない。20分経過。800キロの方は亀裂がまだ出ずビクともしていない。下の1000キロの方はもうかなり亀裂が進んでいる。30分経過。画面上の800キロの方にもようやく小さな亀裂が発生した。そして32分が経った。1000キロの力をかけられていた金属片がついに破断した。この時点でも800キロの方の亀裂はまだ小さい。59分経ってやっと800キロの方も破断した。800キロの力に対してならば、およそ60分持った材料が 25% 強い1000キロの力に対しては半分の30分しか持たないことが分かった。つまり力を 25% 上げただけで金属片の寿命は半分に縮まったというわけである。さらにこの両者の破断面の様子を電子顕微鏡で調べてみた。これは800キロの力をかけて引っ張り破壊した金属片の断面写真である。画面で見えている縞模様の一つ一つが亀裂の進んでいった痕跡で、いわば亀裂の成長の跡を示す年輪のようなものである。そしてこれが1000キロの力をかけた時の断面写真である。縞模様の一本一本の間隔がおよそ2倍近くになっているのがわかる。つまり亀裂の成長するスピードが2倍速いのだ。 25% 引っ張る力を上げただけで亀裂は2倍以上の速さで成長した。つまり寿命が半分に減ったのだ。この実験から何が分かったかというと、1トンの力をかけた実験と800キロかけた実験で、そして壊れるまでの間を、測ったら、分かっているように片っぽは1トンの場合は30分で、切れで、800キロの場合は、1時間かかったと。ですから、力で言えば 25% を余計にかけた場合には、寿命が半分に減ったと、こういうことは航空機の場合でも同じように 25% 威圧を上げた場合にはやはりその寿命は半分ぐらいになるだろうということは言えるだろうと思います、ご覧のように日本航空は特注の 747SR の運用方法についてボーイング社から次のように説明されていたとありました。機内油圧を低く設定し低高度を飛ぶように、これは国内線で頻繁に離着陸を繰り返す SR の設計寿命を想定した上でのいわば絶対的なルールだったのです。しかし日本航空は燃費が良くなるという理由から高高度へ飛ばしていた。そのためおのずと機内油圧を規定値の 6.9PSI ではなく 8.9PSI まで上げて飛行しなければならず、この利益優先のルール無視が機体の亀裂、破断など金属疲労へとつながり、設計寿命を半分近くまでに縮めていたということが明らかになりました。つまり123便の機体は亀裂が入りねじれ、垂直尾翼方向舵の各種ボルト、尾翼の外反リベットなどに限界が来ていたと考えるのはごく自然な流れなのです。その証拠に当時の日本航空機長たちが方向舵の不具合から機体がまっすぐ飛んでいなかったと証言しています。月刊エアライン2018年12月号86から87ページ元日航パイロット川勝一平さんの証言。前の年まで何度もこの機体に乗務した川勝は様々な異変を感じていたのだ。最大の異変は
飛行機がまっすぐ飛ばないということだった。飛行中、飛行機の機首の左右の向きは、垂直尾翼のラダーと呼ばれる舵で調整する。この JA8119 という機体は、ラダーを調整しないと、機首が進行方向に向かって、やや左を向いてしまうという癖があった。その修正のため、ラダートリムと呼ばれる装置を使って、常に機首を1度から2度、右側に向くように調整していたという。川勝の経験上、ジャンボ機のような大型旅客機の通常のフライトで、ラダートリムを2度取るというのは極めて異例のことだった。87ページ。元日航パイロット、飯島博さんの証言。飯島が決定的におかしいと感じたのは、事故の10ヶ月前、大阪から札幌まで乗務した時だった。向かい風でないにもかかわらず、通常より多くの燃料を消費していたことに気づいたのだ。ラダートリムを使って飛行機はかろうじてまっすぐ飛んだものの、機体に何らかの歪みやねじれが生じ、空気抵抗により燃費の悪さにつながったのではないかと感じた。ただごとではないと感じたその日の飛行記録に、飯島はクエスチョンマークをつけ、今も保管している飯島はこう話す。JA8119 の機体は歪んでいるのではないかと多くのパイロットが感じていた。整備に伝えたが、余分の燃料を積んでいるので心配しなくていいと言われ、パイロット側と整備士側の温度差を感じた。平本隆さんの証言。89ページから。帝京大学航空宇宙工学科の平本隆教授。民間のメーカーで機体の設計に関わった経験もある航空機構造の専門家だ。平本教授は、機体の歪みは金属疲労を早めることにつながると指摘する。歪んでいた場合、機体にかかる負荷がある特定の場所に集中してしまうからだ。実際に平本教授が民間の機体メーカーで設計に関わっていた際、わずかな歪みが生じた機体にどういう負荷がかかるのかを実験したことがあるという。その結果、負荷が集中した特定の場所の金属疲労が早まり、亀裂が生じたという。JA8119 の機体後部に歪みが残っていたとすると、圧力隔壁の金属疲労を早めた可能性がある。あるいは、尾翼など、隔壁以外の機体後部にも歪みが生じていたとすると、尾翼などの強度が損なわれていた可能性もある。平本教授は言う。今となっては検証が難しい部分もあるが、尻餅事故の報告書を見ると、相当な力で機体後部を滑走路に接触させているので、歪みが生じていた可能性は十分に考えられる。いずれにせよ、現場のパイロットから異変の報告が相次いでいたとすると、こうした声が生かされずに残念だ。続いて、日本航空復活を問う、元パイロットの会議と証言。志田正道。183ページから184ページ。私の飛行日誌の記録によると、実は私は、御巣鷹山事故の起こる2ヶ月前の85年6月13日、大阪から JA8119SR ジャンボ機に乗り、グアムまで操縦している。問題の事故機である。出発前に JA8119 の整備記録を読むと、最後部のトイレットのドアが飛行中に開閉できないと記してあった。キャリーオーバー、整備持ち越しとしてある。しかし整備するか否かの権限は整備主任にある。特別の事情がない限り、機長は飛ばないわけにはいかない。飛行前に全部のドアをチェックしてみた。最後部右側のトイレットのドアにはビニールで締め直して使用禁止の札が貼られていた。そのドアを飛行中にチェックしたところ、どんなに力を入れても開閉しない。スチュワーデスに聞いたら、離陸してすぐに開かなくなります。それに時々天井裏から金属音が聞こえるんです。私は操縦席に帰らず、しばらく聞き耳を立てた。なるほど、ギシギシという怖い音が聞こえる。その2ヶ月後の85年8月12日、
JA8119 は羽田を18時12分に離陸し、その12分後の18時24分頃、伊豆半島に差し掛かる直前、ドーンと大音響を発し、後部トイレットの上の天井が剥がれ、尾翼が吹っ飛び、機長たちは32分の死闘を続けた後、御巣鷹山に姿を消したのだ。報告書は先に引用した原因の防線部で述べているように、後部は圧力隔壁が損傷したから、機内の油圧空気が後方に流れ、垂直尾翼、操縦系統を吹っ飛ばしたと推定している。違う。ドーンの後、強烈な油圧空気は客室内にも各壁後部にも流れていない。せいぜい客室内に白い霧を発生させただけだ。ビールの栓を抜いた時に発生する白い霧と同じ霧が。伊丹空港における尻餅事故の後、重なるキャリーオーバーの結果、後部客室のトイレットの扉の開閉すら不自由になる歪みが機体後部に生じたからである。尾翼が胴体から外れたのだ。胴体から吹き上げた空気圧など関係がない。続いて、事故は防げなかったか。日本航空ジャンボ機墜落、小林博之。1ページから。帰省中の九州から家族を残して、私だけ一足早く8月12日の福岡空港羽田着の JAL366 便、機体番号は JA8119 に乗った。福岡からの便はわずかの遅れはあったものの、無事に羽田空港に17時10分頃到着した。季節柄、気候不安定で積乱雲の発生が多い時期で、福岡からの便も機体は揺れた。ただ、私はこの時の揺れとともに、通常の気流変動による揺れとは異なる、ミシミシ、ギシギシときしむような音を聞き取った。当時の私の日記には、いつになき振動と、思い出せば不愉快とだけ記してあるが、事故原因がわからぬ段階で、全便の乗客として事情聴取を受けることになるだろうと覚悟したものである。3ページ。今からもう10年も前になる。私の高校の先輩と、ふとしたきっかけで御巣鷹の事故の話になった。この時の会話から、私が感じたことはより確かなものになった。その先輩は、当時商社に勤務し、東南アジア赴任中だったが、帰省をした時に、子供や甥と一緒に、事故の日の JAL366 便を利用したという。ご本人は職業柄、飛行機慣れもしていた方であり、この時は読書で時間を潰しておられたが、子供たちが、ギシギシ音がしよる、と騒いだという。ご本人は九州の飯塚弁で、気圧の生態、と答えて本を読み続けたというが、まさに気圧のせいだったのかもしれない。10ページ。今年、2016年3月、新橋のホテルのラウンジで、ある人の紹介で、当日の366便の機長を務めた方と話す機会があった。私の印象に強く残ったことがいくつかある。彼も事故に遭わなかったのは奇跡に近いという思いがあるという。366便で事故が起こらなかったという偶然もあるが、勤務としては366便から次の123便に続けて乗機するのが通常のことだからである。366便の機長も、墜落直前のフライトでも、先の元日本航空のパイロットと違う表現であったが、尾翼について似たような異常を感じていたらしい。高高度を飛び、強い外力を受けながら飛ぶ機体の尾翼や方向舵には、ものすごい圧力がかかるのは想像していただければ、わかると思います。傷だらけの機体がそのような圧力を受けるとどうなるかということです。まあ山本さん、油圧の話が出てきました。ちょっと難しかったんで簡単にまとめて説明してくれますか。はい、国内線 SR 機というのはですね、国際線のおよそ倍の寿命を持つとして、就航したわけですけれども、それには条件があります。その国際線というのはですね、だいたい5時間ぐらいでこのように飛ぶと。ただしその倍の寿命を持たせるために、少し低く飛びなさいと。そして低く飛べばですね、当然外の気圧がそれだけ、低いですから、中にかける気圧も少なくて済むと。つまり客室用圧も少なくて済むと、うん
ということですね、そういうことで就航させるはずだったんですが、ところが日本航空はいくつかの理由で、先ほど出ましたけれども、いくつかの理由でこういうふうにその国際鉄線と同じ高い高さを飛ばす、うん、ところがそれが1回だけあのこう5時間1回飛び出すと5時間飛ぶのではなくて、かなり頻度が高く飛ぶと、うん、こうした飛ばし方はですね、ボーイング社でも実験はしていないんですね、うん、そういった意味でもそのある専門家はですね、その日航はその客を伸ばあのお客さんを乗せて飛ばしながらそういった実験をしたのと同じじゃないかというふうに言う方もいます。まあ、あの日航ではこういったことでその思ったよりも SR 機がその古くなっていると、あの疲れているということで、今年中にも引退させることを、いくつかを引退させることを決めています。ね、そうしますとね、その今お話のあったそういうマニュアル通りでないというか、そのボーイング社がこう使ってくれというでない飛ばし方をしてきたわけですね。それと去年の事故との関連というのは当然、はい、あのその辺が非常に直接関連があるかどうかというのは難しいところです、うん、それはちょっと言えないと思います、はい、ただし専門家の中にはこの油圧のかけすぎがですね、かけていなければ、あ、123便はあの日には落ちなかったのではないかと、つまりそれほど疲れがあの機体には出なくて、まあ、3年先5年先、もしかしたら引退してから落ちるような計算上ですけどなったのではないかというふうに言う人もいます。なるほどね、はい、まあ、しかしそれにしましても国内ではね、例の事故原因の究明というのは非常に関心事だと思うんですが、そちらはどうですか。これについて、まあ、あまり表立ってませんけど、いろいろ出てきてますので、はい、コマーシャル挟んでご覧いただきたいと思います。この後ね、はい、これまで出されていたいくつかの事故原因に関する中間報告で、運輸省の事故調査委員会は一貫して次のように述べている。ボーイング社の修理ミスによる小さな亀裂をきっかけに、まず隔壁が破壊された、そしてそこから噴出した強い圧力を持つ空気が尾翼を破壊、ついで油圧系統の機能を奪った、そのために操縦不能に陥ったというのである。もし圧力隔壁の破壊があり機内に急減圧が起これば、当然乗員は酸素マスクを着用し、生命の安全が保てる高度まで急降下いたします。ところが副操縦士、航空機関士ともに酸素マスクは墜落に至るまで一切着用していませんでした。酸素マスクを着用していない乗員は5分前後で意識を失ってしまうはずです。しかし乗員の意識が失われていないことに注目しますと、機内は急減圧という状況ではなく一時的な減圧、あるいは緩やかな減圧であったことが考えられます。その一時的な減圧あるいは緩やかな減圧によって果たして垂直尾翼の破壊が起こりうるのだろうか、また破壊の順序で圧力隔壁の破壊が第一であったとするのは誤りではないのだろうか、というのが私たちの最も大きな疑問です。海上から回収された尾翼部分の一部に認められます下側方向舵上部に残っている上側方向舵との接触により生じたと思われる痕跡についてでございますが、これは下側方向舵と上側方向舵が異なる動きをしたときにのみ生ずると考えられる痕跡であります。この痕跡の発生条件を解明することは油圧系統垂直尾翼破壊の過程を知る一助になるのではないかと考えます。はい、そして事故調査委員会の聴聞会では日本航空の平沢専務が垂直尾翼方向だ上部方向だと下部方向だが接触していた跡があったと、両方向だが違う動きをしていたと考えられると発言していますね。これは日本航空側がフラッター現象が起きていたということを認めたことを示唆するものになります。
こうした現場の声に加えて、さらに大学の専門家からも、核壁破裂、空気の噴出、尾翼破壊という順の委員会の核壁主犯説は単純すぎるのではないかという指摘も出てきた。14。その本件事故の原因の中に胴体後部に大きなネチンの地下が加わって、破壊していったのではないのかという推論をされてるんですけど、その辺のことはちょっと報告の中になかったので若干、まあ、感想でも結構なんですけどお願いしたいと思います。落合さんのお話で胴体の中が内部が壊れていること、それから圧力核壁の周辺に波打った部分があるんです。これはちょっと今写真をお見せいたしますけども、後部圧力核壁のですね、ついてた縁なんですけど、これが非常にこう波を打ってると。これ避けたものであればですね、こんな波打つわけないじゃないかと。ねじりを、こう円筒形のものをねじっていくと、こう波を打って、いわゆるバックリングというんですね、そういう現象が起こってくる。そういう波打った跡が随分あると。それから、これなんかまあかなりはっきりと波打ちが残ってるので、これが圧力核壁がついてた部分ですね。かなり縁がはっきり波打ってる。それから垂直尾翼なんですけども、垂直尾翼の方向だからですね、ずれていた形跡の写真がある。ここにこれずれ方向だからですね、実は2枚あるわけです。そのジャンボ上下に分かる。これは下側の方向だの上のところなんですが、ここにずれた跡があると。これは上の方向だの縁がここに当たってた。そうすると方向だが2枚がですね、少しずつずれて動いてたんじゃない。そうするとかなり道にねじりをかける危険性があるということから、その辺も調査してもらいたいと。私どもはそうだというふうに断定しているわけではもちろんございませんで、そういうところを調査してもらいたいということを言っているわけです。はい。そして圧力核壁の取り付け部に波打った形跡、航空機のように円筒形のものがねじれるときに発生するバックリング現象が起こっていたという写真も出てきています。山本さん、その事故原因についてはね、これまでとかくこう1年間核壁説というのが非常に強く出てきたように思ったんですが、今のはだいぶ違う感じですね。そうですね、今もう少し難しかったんで、はい、分かりやすいように、つまりここにジャンボというのは方向舵を2つ持ってるんですが、うん、上下に2つ持ってるんですが、これでまあこう方向を決めるわけですね、はいはい、ところがこれがその落ちた123便2ヶ月ぐらい前からちょっと調子が悪かったんだ、少しずれてたんではないかということがありまして、例えば中のトイレのドア、この辺のトイレのドアがですね、閉まらなかったりということがあったようです。それというのはひょっとしたらこの方向舵が原因ではないかと。これがこうねじれることによって、まあ事故のことですけれどもね、尾翼が取れ、機体もねじられたんではないかというのが今の説ですね。まあ、こうしていろいろあるんですが、核壁説というのはむしろ核壁説だけというのはむしろ事故調の人たちだけが言ってましてですね、それだけはちょっと解決つかないのではないかという声が日光などの現場、それから大学の研究者の間に多いですね。いろいろ言われてますけど、もし仮にですね、その原因はまだそのはっきり分からない先のことにしても、欠陥があったと仮にした場合にはボーイング社の責任問題というのは当然持ち上がってきますよね。そうですね、これまでその今日 VTR で見ていただいたようなですね、ことがもし原因であるとすると責任ということが出てくると思うんですが、うん、そのこちらのちょっとフリップ見ていただきたいんですが、最近になってボーイングの売り上げというのは民間航空機の売り上げがかなり伸びてるんですね。すごいですね。ですからそのボーイング社の花形機ジャンボがですね、欠陥機であるというふうに認定されますと、ボーイング社の屋台骨にも響きかねないと、うん、そこで注目していただきたいのはこの軍用機なんですね、はい、番組の最初でもお伝えしたんですが、ここの部分がですね、数は少ないけれども非常に重要だ、つまりアメリカの国防にとって重要な問題であるというふうに言えましてですね、これひょっとしたら政治的にですね、その国防を危うくしないためにボーイングのジャンボの欠陥というのを言わないのではないかという可能性も出てきてますね。そしてまあそういったいろいろ絡みが出てくるんですけれどもね、その今回の事故で一つ残念だったと思うのは、その破壊し安全という言葉があるんですけれども、そのつまり
お墓が立たなければ安全が図れないと、つまり人の命を犠牲にしないと安全ができないと、これいつも事故を起きるたびに言われてるんですが、今回もそういうことが出てきたというのはちょっとやはり残念であったなというのが取材した感想です。注意していただきたいのは、事故以前に起こしていた尻餅事故と滑走路への第4エンジン接触事故により機体に歪みが出ていたことも大きな要因だということです。前提にある条件と後に起きる事故が複合的に重なり、墜落事故が発生したと考えられます。いかがでしたでしょうか。私が以前からお伝えしています通り、さまざまな証拠、関係者の証言、文献、記事から見ていると、やはり事故原因はボーイング社の設計ミス、日本航空の不適切な運用方法にあったという疑い、そしてそのような機体と整備方式に認可を出したアメリカ連邦航空局、さらには日本の運輸省、この4つの組織への責任問題を回避するために、いわゆる尻餅事故時の圧力隔壁の修理密接や、ミサイルが垂直尾翼に当たった、その証拠を隠蔽するために墜落現場を火炎放射器で焼き払ったなどというセンセーショナルな噂を流布させ、本当の事故原因から人々の注意をそらしていたのではないかと思えてなりません。巷で話題のミサイルが当たったというのが本当の事故原因であれば、それを隠そうとするためにいろんな噂を流すはずなんですが、ミサイル説を否定する今回のような番組や記事や証言は、今まで私が出すまではほとんど語られてこなかったということなんです。つまりこれが一番真相に近いからだということだと思います。そして墜落現場への救助が遅れた理由も、夜間の捜索が二次災害を生み、どれほど困難であったのかを含め、現在と比較すると当時の各組織体の報告、連絡、統制がいかに取れていなかったかを露呈した結果となったことは言うまでもありません。あるいは日本政府、時の首相中曽根総理とアメリカ側で話し合いが持たれていたことが現場到着を遅らせた理由なのかもしれません。生存者が一人もいない方が都合が良かったというふうに考えてしまいます。だとしたなら、例の自衛隊射殺テロップも、ヤジウマを現場に近づかせたくないという意図のためにあえて誤報を流したと考えることもできるのではないかと思います。いずれにしましても、まずはこの事故でお亡くなりになられた方たちへの哀悼の意を表しますとともに、この事故の原因を真相から遠ざけるかのように扱う人たちには冷静になっていただきたいと感じます。渡辺健太郎動画、ご視聴ありがとうございます。私はさらに真相究明へと邁進します。